横につけてもらっていいですか。はい。なんかいいですか。はい、はい、行っちゃった。はい、行きましょはい。う。秋田さん初めダメかなと思ったけど、なんか大丈夫。許された。許された。初めマネージャーって呼ばれちゃったから。赤羽に行っちゃったら何？赤羽でちょっと町村で撮影しようかな。で、町村にほら前のラキングファイトクラブあったでしょ、そういうのあるんです。
なってんだよね。これ出るんだよね。暖かいの出てる。はいそれでも寒いですか？寒い。これもう10月いっぱいまでだな、乗るの。あとはもう本当なんだろうさ、こういう帽子かけて、こういう分厚い格好つけてさ、乗るあれしかないと思う。後ろの方が随分アキラさんの方が寒そうですね。無言だから無言。左折ですか？赤羽だからまたがいない。今乗った感じだよ。そう。またがとりあえずどこ行くのって。
とりあえず街ぶらするためにこれ、はいこれも駐車場入れなきゃダメなんだべ。俺はいいんだよ。ふざけんなよ。何もだよ、お前あの動画上げちゃっていいのか？おじゃあきらさんあれだったら普通になんか普通の居酒屋みたいなのもあるんですよ。そこ歩くのが嫌だったらそこでも大丈夫です。じゃあ俺はノーク。はい。一回後ろのそのいや乗りやすいの。乗りやすい。前よりも後ろよりも前の方が寒くない。風がもろ当たんないけど後ろもろ当たるじゃん。これ夜になったらもっとこう LED ついてるの派手やからね、そこも撮りたいんだよね、まあ5時以降にはもう暗くなるからさ。暗いとこ、はい。なんか何か喋んなきゃいいんだろ。あ、タバコか。最近いい武器できたよね。わかりました。これ LED どこについてんの？あ、ちょっとサイドブレーキあんのね。俺これキックかと思ってよ。あ、バイクなんでさ、後ろも前をさ、ドライブレコーダーついてるよ。あ、そうなんですか。ここにね、後ろにもついてるよ。でも信号で止まるたびになんか話が弾んでたって感じだったですね。そうですね。は走りながら話していけないからさ。はい。ああ。まあ。これ前のカメラもうちょっと前に向けた方がいいんじゃないの？後ろのカメラはちゃんと映ってるけど前はちゃんと前映ってないよ。これわざと？なんで？あ、3カメついてんだか。何急にさ、口聞けないような人間やめろよ。それさ、テレアみたいにさ、あ、これね、これ斜めこっちしか映さないじゃん。それはなぜよ。じゃあ真ん前撮った方がいいじゃん。いや、横もあるってそれいいんだけど、なんでこれ真ん前撮らないの？こだわりあんのそれは。車屋がつけて違う。いやこれ後ろはちゃんと後ろの車前正面撮ってるけど、これなんかさ全然前の車撮れてないもん。いやこれ夏乗る分にはいいと思う。夏は暑い。あ、逆に暑いのか。じゃあちょうどこう春先かこう秋ぐらいがいいんだね。そうなんだね。